カウント卵。モデ先生、モデ先生。今何時ですか。モデ先生。4時40分です。4時40分です。40分。40分です。はい。家族は何人ですか。今日天気はどうですか。いいです。いいです。いいです。晴れですか、曇りですか。曇りです。はい、曇りです。ごめんなさい。いいです。晴れです。いいです。曇り晴れ。আলোহাওয়া বৃষ্টি পাত্রはい。好きな食べ物は何ですか。ビラニですか。はい、何のビラニですか。はい、趣味は何ですか。サッカーすることです。はい、サッカーをすることです。どうして日本に行きたいですか。日本は世界でテクノロジーで一番いいです。日本の学費はアジアの中で一番安いです。日本に行って日本語学校で日本語を勉強します。その後自動車はい、日本語学校で勉強終わったら何をしますか。自動車の専門学校で自動車について勉強します。はい、自動車に勉強しますか。はい。はい、それから何をしますか。トヨタ会社で仕事をします。トヨタ会社で、はい、どのぐらい働きたいですか。はい、どのぐらい。10年。10年働ったら何をしますか。国へ帰ります。はい、国へ帰ったら何をしますか。車の会社を作ります。はい、作ります。はい、はい、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。はい、